で岡崎さんが現役中に、うん、まあすごい人たちばっかりじゃないですか。まあどうでしょう、そのまあね、今考えたらそうかな、はい、でもその時ってさ、それは普通じゃない、はい、そうですよね、普通ですよね、うん、それは話を聞いて志野さんがいて中川さんがいて江川さんがいるってか、はい、ちょっと離れてみるとすげえなと思うんだけど、はい、でもいる人ってさ、それは普通じゃない、はい、そうでしょ、はい、だから、まあ、でも岡崎さん、どういう目で見られてたんですか、その、まあ、江川さんとか最初は、はい、最初はやっぱり入った頃は、はい、スターだったからテレビで見てた人が目の前にいるわけだから、ですよね、はい、それはもう舞い上がって挨拶もできないような、はい、そんな緊張感、挨拶もできないような緊張感だからこう江川さんとか中畑さんとか原さんってさん付けできるのってさ、はい、そこそこ近くに来てからじゃん、はい、最初ファンの時ってさん付けするの？いや、しないです、はい、しないじゃん、江川だみたいな感じ、はい、僕も原とかね、岡崎とか吉村とか駒田って子供の時は言ってましたね、はい、だからその心理だから最初はすごいやっぱスターだったんだけど、だんだん人間っていい意味でも悪い意味でも慣れっていうのがあるじゃない、はい、なります。だからそれが1年、はい、2年経ってくると、はい、こう普通に横に原さんがいるのが普通になってくるそうそうそう、最初はさ原さんと飯食い行こうって言われたらさ、はい、それはやっぱり緊張もするしさ、はい、で俺それでいいのみたいな感じだけど、はい、だんだん原さん今日飯食い連れてってくださいなって確かにそう普通になるじゃん、はい、そうです。だからそんな感じだったけどな、はい、ちょっと経ってからはね、はい、うん、じゃあそのまあそまあじゃあ例えば原さんとかで何年目ぐらいになるんですか。僕ね、はい、原さんにそのこう、まあ、フレンドリーというか原さんお願いしますよ。入団は俺の方が1年早いの原さんより。あ、そうですね、原さん大学だったで、はい、でちゃんと一軍選手になったのが6年目だから、はい、多分その頃だと思う。6年目からの、はい、23ぐらいでね、はい、俺の同級生があまりいなかったの、はい、いわゆる一軍にね、はい、で1つ上もあまりいなくて2つ上もいなくて3つ上のが原さんだったの、はい、だから間があまりいないから。あ、いないんですね。だから原さんの下もいきなり俺だったの、はい、あ、そっか、うん、だから、はい、まあ、はい、古文っていうか射程っていうか走りっていうか、まあ、そんな感じだったのよ、はい、あ、お前の飯から出てこいよみたいな、はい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 、はい、で俺の下が駒田吉村村田、はい、とかの辺だから、はい、でまあ薫薫って言われてたんだけど、はい、2、3人誰か呼んでこいよみたいな、はい、そんな感じだった、はい、ずっと辞めるまで、はい、だから6年目ぐらいからかな、はい、6年目ぐらいから10年間ぐらいかな、はい、引退する前だ、はい、うん、原さんの原さんかっこいいな、すげえなって思ったエピソードなんかですか。まあエピソードだらけだとは思いますけど、原さんはさ、だいたいすごくかっこいいんだけど、はい、まあ当たり前っちゃ当たり前のかな当時はな、はい、まあ俺本当原さんと一緒に行った時に、はい、10円も使ったことない、はい、まあ、だいたい先輩が後輩に思ったら、まあ、探しだったけど、はい、でよく誤解っていうか勘違いされていることがあるんだ、だったんだけど俺たち、はい、チョコもそうだと思うけど、プロ野球選手ってさ、はい、谷町みたいなのがいる、ああそうですね、行くとこ行くとこでご馳走してもらえるみたいな、はい、ご馳走してもらうからみたいなことを思ってる人もいると思うんだけど、はい、原さんは一切いなかった。ああそうなんですね。俺の記憶の中で、はい、だから俺と一緒に飯食い行くときは全部原さんが自分のお金を払ってた、はい、だから誰かスポンサーみたいな人がいるみたいな思ってるんですよ。なんかそのイメージはプレーってありますね。まあそのコマーシャルとかでお金を、はい、ギャラ的なものをもらうことがあったとしても、はい、食事の時に奢ってもらうっていうのはなかった、はい、それはやっぱりかっこいいっていうか、うん、そんな感じがしたな、はい、で原さんの一番すごいところは、はい、本当によくプロ野球選手言われて切り替えとか、はい、切り替えろとか言われるけど、はい、まあ原さん本当はすごく悩んでたのかもしれないけど、成績がいい試合も悪い試合も、はい、飯食いを食い始めたら一切そういうのがなかった。同じだった、うーん、同じ安定してた、はい、だからこう機嫌がいいとか悪いとかはなかった、はい、そうなんですか、うん、本当に犬も来てる時と飼育員になった時って、はい、今監督になっても今でもそうなんだけど、はい、ガラッと変わる人が、人格がって言い方はちょっと失礼なんだけど、はい、本当に、また今でもそうだよ、はい、今でもユニフォームを脱いで連敗中とかやっぱ監督だからカリカリするところだけど、はい、ユニフォームを脱いで飯を食い始めて酒を飲み始めると、はい、本当に楽しい時間になる、
ただユニフォームを着て次の日ミーティング始まると、はい、もう降りる様子になったんでだからその辺の切り、本当切り替えっていう、はい、簡単に言うけど、はい、なかなかできないじゃん。そうですね、やっぱ監督業でやっぱり勝ってってない時のプライベートもなんか近づきづらいよねっていうのはありますよね。実際自分の中で本当に切り替えてるわけじゃなくて悩んでるところとか、はい、カリカリしてるところあるんだけど、はい、それをこう人に見せないっていうか、はい、それはやっぱり16歳からスターよそうだ、やっぱり自分がどう見られてるっていうことをちゃんと俯瞰してると思う、はい、俺たちにはできない。そうだね、確かに25歳ぐらいからスターやっとスターダストになったら、はい、俺にはできない。16歳からスーパースターに、はい、そうだ、東海大相模時代高校生の時からみんなに、はい、ある意味プロ野球選手以上にやっぱ見られてた。そうですね、野球選手だと思うよ、はい、高校時代からね、はい、マスコミにもいろんなこと書かれてたくさんありますね。だからその辺はやっぱりすごいなと思って、はい、真似しようと思ってもできないよね。できないですね。スターはスターでやっぱりあり続ける理由はそういうところにもあるんですかね。あると思う。それとやっぱりそういうこう気持ちがないと十何年も巨人の監督できない。本当ですね。病気になると思うんですよ。体は分かんないけど想像するにあれ1年間だったら絶対内臓ぐちゃぐちゃになると思う。あ、そうですね。それを17年やるっていうのって、はい、やっぱりその辺の強靭な精神力と、うん、はい、まあいい意味でも鈍感力がないと絶対無理、はい、そうですね、と思う、はい、だからすごいと思うすね、すごいと思うよそれはでも確かにそうですね、うん、まあね、読売巨人軍の監督ですからね、もうね、やっぱ球界の名手とずっと言われ続けてる中で勝たなきゃいけない中で十何年も、まあ当然原監督でも負けた時はね何回もあるでしょうけど、すごいですね。その前に巨人の4番っていうもの10年以上打ってきて、はい、1000試合以上打ってきたからこそ、はい、できるんだろうなと思う、はい、そのプレッシャーもやっぱすごいと思うよ、ずっと4番を10年何回打つっていうことがね、はい、岡崎さんも4番打たれてますよね、言うな